ムカゴトラノーは、タデカイブキトラノオ王族の多年草。多年草で全体に無毛。地下の根茎は太く海上になる。根室用は数個付き、長い筒状の鞘を持つ傭兵があり、葉身は長さ1から12センチメートル、幅0.5から3センチメートルになる。高大円型から皮新型で、基部は心形からくさび型になる。質は厚く、表面は、 新緑色で光沢があり、裏面は粉白色を帯び、網目状の葉脈がある。茎は根室葉の間から直立し、枝を分けないで、高さ5から 30cm になり、茎につく葉は誤生し、小さくて細く、葉平はない。花期は6から9月。茎先に水上花状を1個つけ、花水は細長く、長さ2から 10cm になり、白色、または、 泡紅色の花を蜜につけ、下部の花はとっくり形のムカゴになる。花に花びらはなく、額が果敢状に深く五列し、額編は長さ2から3ミリメートルになる。ズイは8個あり、花糸は額編より少し長い。脂肪の先に花柱が3個つく。果実は産業を持つ長さ約3ミリメートルの痩せ花になるが、普通花が終わっても結実することはない。 火水の下部につくムカゴが、保クから落ち、新内となり繁殖する性質を持つ。日本では、北海道、本州中部地方以北に分布し、アコウ帯から高山帯の日当たりの良い草地や、岩歴地に生育する。国外では、北半球の寒帯に広く分布する。ムカゴトラノーのムカゴは火水につくムカゴから、種小苗のバイビッパラは、体勢の母体上で発芽する。 むかごのつくの意味、ありがとうございます。